ほら、もう動きがないやん。ほら、ティッシュが動きがないやんかって。いや、動きよけどね。良くなった。うんうんうん、そう。F ね。うん、そう。F、G。じゃあ、F で、F の F から始まる言葉で、何がある？フルーツ？次に R が来るけどちょっと難しいけん。フードはどう？フード。食、食べ物。うん。フード。よ、あ、で、横向いて、あの、その、ティッシュが動くのが分かるよ。フード。うん。オッケー。うん。そう。うん。じゃあ最初から入る。A、B、C、D、E、F、G、H, I, J, K, L. あー。L はそんなに大きな口で出さんでいいと。L。あの、L、あなた無理やりにまで全部開けようとしようけど、そんな、L はもうそんな開けんもん。L。あの、どっちかと、ほら。でも、この L はね、日本人には難しいけん、私は正しくないっちゃん。あの、出てこんもん。その、なんか入れたときに。あの、うん、なんていうかな。単語になったとき。正しく出ないけんね。ちょっとこれで L が多分一番課題が残るところやけど、L とか言わんで、L。こう、一時、こんな、こっち、一生懸命口を開けるとしようけど、それはいらん。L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 。うんだけ。ここはあんまり動かさんで、その下だけ動かさないから。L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  って感じ。L。L, L, L. L. R, R, R. そう。あの、あれよね。下をこの R っての苦手なよね。R とかね。うん。そうよね。うん。だけどちょっとそこら辺がね、やっぱ厳しいけど。でも、この R ができるようになるとね、L, L って感じね。うん。この人の できる時はできる。いや、まあ、これ、できる人とできるの分かれるじゃんね。うんで、まあ、前だ。L, L, L, L. L.うん、で、その時に、L、M、N ってこう、N っていうのをものすごく強調するぐらいでいいよ。うん。L、M、O、P、Q、R、S、T、U、B。ね、今ね、あなたがするのは、ブって言うで。ブ。あの、バカみたいやけどね、もうほんとそうやけん。ブ。W の時ね、口が最後、うになってから、W って、もう、くーってこう、くーって口が。W. あの、ダブルって言わないじゃん。W って言いましたじゃん。W. W. X. Y. Z. っていうので、あの、この、スペリングネームス。あの、アルファベットってよく言うけど、このスペリングネームスだよね。その、スペリング、いや、先生、アルファベットのこと他に言い方ないって言われた時に私一遍固まったことあるんだけど、あ、スペリングネームスって言っちゃねって思ったっちゃけどね。質問を受けた時固まったんよ。ああ、スペリングネームスって言っちゃーと思ってさ。そう、アルファベットって私じゃ習うけど、スペリングネームスね。これをただ真面目に言っただけでも相当ここ使わん。だから日本語が全然本当はそんなに、こう、使わんわけよ。うん。でも、ここを使うとさ、あの、ほら、だんだん顔がこう、衰えていくやつ。それの予防にもなるけんね。美容にもなるけんさ。そう。と思うよ。
というところで踏まえて、こんなにアルファベットと向き合ったのは初めてやろう。この A、B とか言いながらね。だって中学の線もね、ここまでね。でもめっちゃ大事やけん。まあ、書くのを、ノートに書き寄ったのは、4本線のノート、ね。そうそうそう。だけどその書く。あれに書き寄ったのも。そう。でもさ、書くんじゃなくて話せないかんやない。だけん、もう書くというよりも、話すことから考えたら、その、せっかく言いようちゃうけん、その、もう、今まで自分が思っとうね、A, B, C, D, E, F, G じゃなくて、今言おうしゃのをもう、さらっと真っ白な気持ちで聞くっていうことした方がいい。聞き取る、みたいな。うん。外国の人の発音はどんな発音なんだろうっていう、もう今までの日本語をいっぺんリセットした方がいい。引きずらんで。聞くっていうことをしたら、あって思うよ。うん。My name is Joshua Brown. Hi. あ、ちょっと待って。My name is Interchange. はい。Fifth edition.By Jack C. Richards. This class audio program contains recordings that correspond to Intro Student's Book, published by Cambridge University Press. 例えばさ、今のもさ、K ね、K ね、Book, Book って言うじゃない、なんか Book, Book。K の時には、K の時には発音がなかったけど、Book になった時、初めて K になった時にさ、K のところで Book って言うじゃろ。こんな時の音をね、だけど日本語だったらついブックって言うやない。ブック、クって言いましたけどさ。こういうの、クッとかシッとかフッとかさ。そういうのを意識しておくと、だいぶ違ってくるけん。Recording is copyrighted. Unit 1. What's your name? Page 2. Exercise 1. Conversation. My name is Joshua Brown. Part A.Listen and practice. Hello, my name is Joshua Brown. Hi, my name is Isabella Martins. It's nice to meet you, Isabella.